今19ってことだ。あれ11。まだかい。ほんで今度毎回あんなのあったら終わりやな。うわーすごい。どこに来るかなこれは。おーキラキラキラって色変わんの。あ、もう一回もう一回。もう一丁。もう一丁。この間鶴瓶に撮ったよね。鶴瓶の顔をね、花火師の人ね、作ってはってね。あった。こんなんどうやすんねん。あれ、前は。なんかどいてくださいって感じ。どこや。どんだけ金かけたんや。4人ちゃうで5人や。うわー大きい。これ大きい。顔面に収まりきってない。これなんかダイヤモンドみたいな。あるある。花火師に来てもらったんやな。だいぶ投資してくれてやな。そうなんか。テレビで。
あ、びっくりした。変わったやつやな。お